こんにちは。ACK のエンマです。ユニシです。アカネです。お願いします。はい、今日は ACK 人気アイテム、ルックブック。イエーイ。オンライン上で ACK の人気のアイテムを使ってルックブックを組んでいきたいと思います。それでは、GO!はい、私は ACK で大人気のシアオーバーブラウスを主役にコーディネートを組んでみました。スタッフもゆいちゃんを含めて全員リアルバイしているブラウスです。こんな感じで後ろがちょっと長いのもとっても可愛くて、中にキャミソールがついてるんですけど、そちらと合わせてもめっちゃ可愛いと思いますし、今私が合わせている感じでハイネックのアイテムとレイヤードするスタイルもとっても可愛くておすすめです。でスカートも同じ感じの色味のキャメルで合わせてみました。少しワントーンカラーっぽい組み合わせが好みでこの組み合わせにしてみました。でバッグとちょっと靴がこんな感じで、差し色でブラックで合わせてみました。こんな感じでちょっとちっちゃめのバッグなんですけど、一つあればたくさんコーディネートの幅が広がるので、小さめのバッグもおすすめです。もうとっても入れるデザインが可愛いです。はい、それでは次のコーディネートに GO! はい、2着目の人気アイテムのこちら、じゃん、ラウンドスリーブニットのホワイトを着用しました。こちらはポップアップの時にすごく大人気だったアイテムで、ネット販売でもすごく大好評だったんですけど、こんな感じでベーシックなデザインで、すごいどんなボトムスとかでも合わせていただきやすいので、すごく人気なアイテムです。でこちらが 2way で着用できるようになっていて、パンソルっぽく少し肌見せして抜け感が出る感じで着用していただくこともできます。で全身は私は今回はロングブーツで合わせてみました。身長が150センチで低めなので、こう少しこのニット自体がオーバーサイズなので、ワンピースっぽくも着用できます。こんな感じです。159センチのスタッフのゆいちゃんもこのワンピース風に着用していたので、160センチ台の方でもこんな感じで可愛くワンピースとしても着こなしていただけるかなと思います。めっちゃ可愛いです。なんか冬コーデみたいな感じでブーツで合わすのもめっちゃ可愛いです。このニットはデートとかそういった時に着ていただけるのが、すごくあざとっぽい感じの服装に仕上がるのでめっちゃ可愛くておすすめです。はい、こんな感じで人気上位のアイテムを着用してみました。それでは次のコーディネートにGO! はい、一コーデ目はギャラーチュールブラウスのアイボリーを使ったコーディネートになってます。じゃん、かわいい。私もアイボリーの方リアルバイしたので、ランクインしててめちゃくちゃ嬉しい。お揃いの方がいっぱいいるってことですよね。かわいい、嬉しいです。で私今腕をこの袖の部分から通してるんですけど、着てもらっても腕の部分タポッとチュールが集まる感じで、腕を下ろしたらこんな感じでチュールがタポンと集まる感じで、すごく可愛いです。今回はちょっと秋冬っぽくコーディネートしてみたかったんで、中にタートル、黒のタートルを入れて、下のスカートも黒で合わせてチュールのトップス目立つようなコーデにしてみました。結構オールシーズン使っていただけるようなアイテムになるんかなと思います。はい、それでは次のコーデ GO! はい、次はシアーパフドレスを主役にコーディネートを組みました。一応このコーディネートのテーマがクリスマスのディナーコーディネートって感じです。羽織は真っ白のループニットカーディガンで合わせました。袖を通すのも可愛いけど、こんな感じでちょっと羽織るだけで大人っぽくこういう感じで見えるので、この合わせ方もとっても可愛いです。こういう素材でモコモコしててとってもあったかいです。めっちゃ可愛い。
中のワンピースはこんな感じで、めっちゃシルエットが綺麗なワンピースになっております。裾のマーメイドのシルエットがもうめっちゃ可愛くって、着るだけで大人っぽくておしゃれに着こなしていただけるかなと思います。今私はヌーバラを着用しているんですけど、こんな感じでちょっとこの胸の部分から透け感があるデザインになっております。後ろもこんな感じでがっつり透けております。です、めっちゃ可愛いです。生地感が先ほど着たシアオーバーブラウスと同じ素材の生地になっております。髪の毛とかはディナーっぽい感じでくくったり、髪の毛が長かったらちょっとヘアアレンジとかくくったりしても可愛いんじゃないかなと思います。はい、こんな感じで終了です。次のコーディネートに GO！ はい、私が着用しているアイテムはシアオーバーワンピースです。じゃーん、こちらも形状ワンピースの中ですごい上位に入っている人気のアイテムのワンピースなんですけど、めっちゃ可愛いです。このボリューム感がすごく可愛くて、ブラックなんですけど手元がこう腕部分がシアーになっているので、そんなに重たく見えない印象になるワンピースです。ちょっと黒だから反射しちゃってるんですけど、こちらの首元と腕部分もデザインがすごいこだわってあって、こうレースがついていたりします。全体はこんな感じでこう結構ふわっとした印象に見えるかなと思います。ゆったりとした A ラインになっていて、気になる体型などもカバーしてくれるので、すごく形も可愛いです。私身長150センチの低身長なんですけど、普段この靴でも全然着用していただけます。はい、こんな感じで人気アイテム上位のワンピースを着用してみました。これからの時期、成人式などがあると思うので、なんかそんなに明るい色が苦手でブラックが好きだなっていう方とか、ぜひ選んでみてください。はい、それでは次のコーディネートに GO！ はい、私の次のコーディネートがオールシアフラワードレスのベージュの方を着用しました。かわいい、これすごくポップアップとかでも人気のアイテムで、素材が全てシアーとお花柄のデザインになってます。かわいい、結構ベージュなんですけど肌なじみのいいようなベージュなので、大人っぽく上品に着ていただけるワンピースになってます。私はちょっとオケージョンっぽい感じにコーディネートしたいなと思ったんで、こんな感じのデザイン性あるカチューシャだったりとか、バッグもアイボリーで揃えました。ベージュの方が結構私的には顔パッと明るく見えるんですけど、このワンピース2色展開でブラックネイビーっていうカラーの方もすごく可愛くておすすめです。袖がこんな二重になってるのもすごく可愛いです。はい、ワンピースを使った私のコーディネートはこんな感じでした。それではエンディングへ GO！ はい、以上で紹介を終わりました。イエーイ。いつもお洋服ゲットしてくださってありがとうございます。よかったら参考にしてみてください。この動画がいいなと思ったらいいね、コメント、チャンネル登録、ムラン天才お願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。